県によりますと、昨日からの大雨により村上市で重傷1人、軽傷1人の合わせて2人のけが人が報告されています。また、住宅の被害はこれまでのところ全壊や半壊などの被害が村上市で4棟、関川村で10棟程度、胎内市で調査中となっているほか、床上・床下浸水の被害も村上市で数百棟、関川村で100棟程度とみられ、数百棟以上に及んでいます。